皆さんこんにちは。リトルビーガーデンのみーこです。今日はリエールさんの多肉フェスティバルで購入してきた苗を根が出ているものだけを先に植え付けしていこうと思います。根が出ているものはこれだけありました。まだ育苗トレイに残っている苗は根が出ていないので、もうしばらくこのままここで管理していこうと思います。そして今日使う土はこの芝の芽用の土を使います。購入してきたばかりなのに、さっきドアに引っ掛けて袋に穴を開けてしまいました。それとこの燻炭も使い土を作っていきます。今回ルビーティントを植えるダイナスティオーバルポットにはこの土を使って植えていきます。そして他のエケベリアにはこの土にヒューガの軽石の細粒を混ぜていきます。芝の芽用の土と燻炭だけではちょっと水はけが悪そうだったので、これから植え付けするエケベリアには少し水はけを良くしておきたいと思いました。それでもまだ水持ちが良さそうなので、もう少しヒューガの軽石の細粒を足してみました。今回はこんな感じの土に仕上がりました。そして使う鉢はいつものダイソーさんのスクエア鉢に植えていきます。ルビーティントはこのダイナスティオーバルポット、これに寄せ植えしていきます。まずはじめはこのハートチョイス、少しですが根が出ていますね。そして今回はこのリエールさんの札は使わずに新しい札を用意しておきました。これで1つ目のハートチョイスの植え付けは完了です。植え付けといっても土の上に乗せるだけなんですけどね。そして2つ目はこのプラダ。これは多頭になっているものをカットした株になります。今回選んだ苗はすべて根が出ているので、後でしっかり水を吸わせてから数枚ずつ葉ざし用に葉をもいでおこうと思います。2つ目のプラダの植え付けも完了です。3つ目の多肉はこのブラックアイズ。花芽が2つもついていますが、これどんな花が咲くんでしょうか。ちょっと気になりますね。裏の枯れ葉を取ってみると、数枚葉をもいでもこれは大丈夫そうな感じ。試しにちょっと葉をもいでみようと思います。思ったよりも意外と簡単に葉が外れてくれました。多肉は葉が重なっている一番上の葉から外していくときれいに外れます。2枚目の葉は少し葉が切れてしまいましたが、3枚目は簡単に外れてくれました。葉を外していくごとにだんだんと葉が取れやすくなっていきます。時々表にひっくり返してロゼットの形を確認しながら葉をもいでいくと、葉をもいだ後のロゼットがきれいに整います。葉は何枚取っても大丈夫ですが、取りすぎてロゼットが小さくなりすぎるのもちょっと悲しいので、ここら辺でやめておこうかな。簡単に葉をもぐことができましたが、成長点付近がとっても葉が薄く、ちょっと心配です。3つ目のブラックアイズの植え付けはこれで完了です。4つ目の多肉はこのピンクスポット。このピンクスポットも赤い根が出ていますね。朝の最低気温も5度とだいぶ暖かくなり、三寒四温を繰り返しながらだんだん春に近づいてきています。
春には多肉も成長期を迎える子が多く、これからの成長がとても楽しみです。5つ目の多肉はこの水玉です。葉の表面にポコポコとコブができるコブエケ。このコブが苦手なんて方もいると思いますが、コブエケ好きにはたまらない多肉です。次は私の好きなコブエケの紹介なんて動画もいいかもしれませんね。水玉の植え付けはこれで完了です。6つ目の多肉はマーブルです。これ半分に株分けしたもの。これを一つずつ別の鉢に植え付けます。ロゼットの形も今はいびつな形をしていますが、根を張ってしっかり水を吸い、成長しだすといつの間にか綺麗なロゼットの形になっているんです。ロゼットの形がどんな風に変化していくか、これも動画内でご紹介していくので、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。6個目のマーブルの植え替えも完了です。畑横の河津桜のつぼみもだいぶ膨らんできたなーって思い、かりんちょさんとのお散歩で毎日チェックはしていたんですが、23日開花宣言です。これから徐々に咲き出して満開になるのが楽しみです。そしてもう一つ、我が家のデンドロビウムも満開になりました。肥料をあげていないので花は少し小ぶりですが、それでもこれだけの花をつけてくれています。去年の夏は多肉棚の下で転がっていたりして、あまりいい待遇ではなかったこのデンドロビウムですが、今年は液肥などもしっかりあげて、もっと大きくてたくさん花をつけてくれるように、もう少しデンドロビウムの育て方の勉強もしたいと思います。そしてもう一つ、ドドランタリスのその後がちょっと気になったので見てみると、寒さ焼けして小株の半分はダメになってしまいましたが、反対側の半分はなんとか無事で一安心。親株の成長点を覗いてみると、もしかすると、これは花芽？最後にこのルビーティントをこのオーバルポットに寄せ植えしていきます。これも根が出ていますね。これはやはり植え付けしてしっかり根付いてからカットすることにしました。このルビーティントには花芽がついていますが、この花芽は取らずにこのままにして花を咲かせて、どんな花が咲くのかちょっと見てみようと思います。初めてお迎えするルビーティントですが、とりあえず乙女心や虹の玉と同様に水持ちのいい土で植えてみることにしました。このルビーティントと一緒に植えようとしていたのが、このプラダのカットした片割れになります。水持ちが良すぎるのでちょっと心配だなと思い、やはりここは考え直して違う多肉を植えることにしました。ということで結局このマクドガリー×ラウレンシスと、もう一つはネオンブレーカーズを持ってきました。もちろんこの2つとも水が大好きな多肉です。はじめにマクドガリー×ラウレンシスから植え付けていこうと思います。苗の根元からハサミでカットしてみましたが、根元にはたくさんの枯葉がついていたので、この枯葉はすべて取り除いておきます。あとは土の上に乗せるだけです。小さな苗を抜いてみるとあまり根を張っていなかったので、先ほどカットした苗も一度抜いてみればよかったですね。このマクドガリー×ラウレンシスはとにかくよく増えてくれるので、寄せ植えする時でもスペースを広めにとって植えておくのがいいと思います。
しっかりスペースを空けて植え付けていても、半年後には鉢いっぱいになっていますからね。この黒ポットの苗を全部オーバルポットの方に植え替えようと思っていたんですが、少し多いようなので、この一つを植え付けて、あとはネオンブレーカーズを植えていくことにします。このネオンブレーカーズは胴切りしたロゼット部分になります。まだしっかり根が生えていないため、すぐに抜けました。今回のオーバルポットへの寄せ植えはこれで完了です。本当はこの空いているスペースにおそば黄金万年草を植えたかったんですが、まだあまり成長していなかったので断念しました。最後にこのブラックアイズの葉差しをして、今日の作業は終わりになります。葉をもぐとき少し失敗しているものもありますが、とりあえず芽が出ればラッキーなので、そのまま葉差しに使ってみたいと思います。今葉差しに使用している土なんですが、先ほどオーバルポットに使用した土と一緒の芝の芽の土です。葉差しはこの土がとても合うみたいで、最近この芝の芽用の土を葉差しに使うのがお気に入りになっています。最後に札をつけて葉差しも完了です。はい、ということで前回リエールさんの多肉フェスティバルで購入してきた苗の植え付けをしていきました。いかがだったでしょうか。今日植え付けした苗からはブラックアイズしか葉差しを取っていないので、他もしっかり葉が水を吸ったタイミングでまた葉差し用の葉をもいでいこうと思います。この動画が良かったなって思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。